でも一緒にいるよと誓った。誓えたことが幸せだった。いつまでも一緒にいると誓った。誓えたことが安らぎだった。この人のことが好きだなと思った。こいつのことが大切だと思った。思えたことが幸せだった。思えたことが喜びだった。幸せにしてやるよと言ってもらえた。幸せにしてやると言ってやれた。言ってもらえたことが幸せだった。言えたことで満たされていた。こんなにもたくさんの幸せをあの人に分けてもらった。こんなにもいろいろなものをこいつから受け取っていた。なのに俺は。だからきっと今の私は誰が何と言おうと世界一幸せな女の子だ。バカ野郎。